今回はできる猫は今日も憂鬱、第10話に対するリアルタイムでの視聴者の反応を紹介していきます。わーい、でき猫の時間。近親夜の癒し枠見るか。ゆきち癒してくれ。そんな隠し方ある？表紙に堂々と伏せ字やめろ。ルマルブ。社員旅行するんだ。よほどに手厚い福利厚生あるのか？今時社員旅行ってあるのか？社員旅行に一度も参加しなくてすまんな。温泉来る？集体がバレるぞ。福沢さんピンチやん。ゆきちもそこまでサポートしきれねえよ。社員旅行って、ものすごいバブル期の匂いしない？社員旅行行くくらいなら退職するわ。提供がすでにやばい。提供の絵面がもうダメそう。部長また迷惑かけられてる。すでに提供でやらかし確定してて笑う。今日は1時間ないのか。あれ9話っていつやった？留守番に焦点当てるんだ。どう考えてもゆきちよりあなたの方が心配ですよ。ゆきちついてくんじゃない？子猫ゆきちかわいい。真っ黒黒すけで草。成長が早すぎる。人気者か？モテモテ設定が追加されたもんな。人気なのかと思ったら辛い理由。アルハラ対処要員にされてんの。飲みの相手がうまいんだっけ？職場のヒーローやな。お留守番大丈夫そう。勝手に暮らせるからね。むしろ飼い主が単独で持たない。日本酒ゼリー？国外には行くアピやめろ。ゆりちゃん旅行は海外派。地震ですってよ奥さん。豊島村ってどこや？豊島村やべえな、また噴火するんじゃねえのか？影のもの。旅行行くと東京 MX 映らないでしょ？お前より大丈夫に決まってんだろ。日程表が読める猫。家事だけじゃなくて敷地できるんだよな。意思疎通してて草。ご近所付き合いもゆきちの方が。すべて断られた。カードあってはロタ。キャッシュカードまで握られてんの。猫に財政管理されてる。熟年夫婦かよ。ボストンバッグにカバーしてくれる猫、できるってレベルじゃない。修学旅行前のおかん。奥さんがいないと旅行の準備もできない旦那かな？旅行に行く方の方が心配だ。ほんとそれな。やっと気づいた。心配なのはゆきちじゃなてあなた自身だった。頭突っ込んでる。あの枕しっかり使ってる。寂しいって言っていいんやで。寝ながら泣いてる。夜泣きするほど？3回目のテロやめろ。あらあら。スリスリ。辛くなったら呼んでね。ゆきち、字が書けるの。土産ではろた。さすがに手紙は書けねえよ。お土産寄ろうってことか。帰り荷物ちゃんとしまって帰れる？ゆきち、耳ペタンしてる。寂しそうなゆきち、キュン。ちょっと耳垂れてて可愛い。バス旅行か。バス酔いしそう。女性社員多いよな。レメ。ホローム。冗談半分で言ったのに図星だった。この子可愛いよね。ゆきち、そこまで気を使っていたとは。ゆきちさんの優しさが詰まったお土産リストだ。可愛い手紙だ。クーポンまでついとる。今更だぞ。バスガイドまでいるの？すげえ会社だな。ゴーン。京都なの？なん、寺巡りって修学旅行かよ。今のうちに大掃除じゃ。有能。家族が旅行中に大掃除、この猫できすぎる。完璧かよ。綺麗すぎる。休むどころかがっつり掃除しとる。やることなくなったわ草。やることなくなった時に使える画像。汎用性。暇そう。散らかす人いないからな。柵がいないと仕事減るの草。改めてめちゃめちゃいい家住んでるな。すんすん。ゆきちが、柵って言ってるのに何気に初めてじゃね？アホメンを思い出すのやめや。何してんの？匂い堪能してやがる。柵ちゃんの匂いに包まれて。ゆきちも可愛いところあるのね。アフターケアも万全。美顔ローラーみたいにすんな。自分にコロコロ砂はげるぞ。サクちゃんを思い浮かべちゃうからね。猫だよ。ダイナミック日向ぼっこ。やることなくなった時に使えるに。わかったから。アニメ見ろ。西名さん。私服ええね。すっかり会話してる。着ぐるみじゃないけどな。生皮やねん。猫だからです。自分用やぞ。優しい。レジの人優し。勘違いされた。お花畑すぎるイメージ図。燃えてる。部屋掃除しすぎ。もう無菌室やろ。やることなくて暇ならうちに来て掃除してほしい。うちも掃除してくれ。生産的で偉い。羨ましいぶつけ方。趣味何か見つけてみては？10巻目、ただの神回ですね。そんな垂れつくことある？
ちゃんと入ってる。こんなこともあろうかと。いろいろ入ってる。消毒液もあるのポイント高い。ゆきち殿。サンキューゆきち。割烹着さくちゃんに合う。割烹着猫だけどな。ゆきちが着るんだぞ。よし、常務を倒した。よし、常務落としミッションクリアや。どんな会社なんだよ。上司転がし始まってて草。わっしょいわっしょい。起きるだろそれ。飲み潰すの強すぎるぜ。酔い方エッチね。アルコール対応できない。ユキチがいないから気をつけろ。禁断症状はやばいだろ。もうユキチなしではいられない身体に。こいつ今日ずっと意味わかんねえポーズしてんな。今日だけで何回んだよするんだよ。切り替えばや。理性は残っていた。外面強い。暴れていましたブンブンと。マジで暴れそうだから怖い。猫が留守番、まあ普通か。普通はペットホテル。寝ててはロタ。爆睡してるし。部長の前だとたまに気を抜くな。お届け物です。真っ青。ときめかねえお姫様抱っこだな。抱え方、罪深い。無防備で寝たな。途中まで肩かすスタイルだった。部長さん基本いい人よな。キャーッとかでなくククククって反応なの面白いな。思わぬ失態を見られた？福沢さん正体バレちゃう。こういうことか提供バック。むくり。家の猫に電話する。しっかりしろ。バグってはいない。猫は嫁が効くからな。ゆきちまだ掃除してんの。コロコロしてる。私だ吉村健。かわいいね。かわいい寂しがり方。ホームシックになる飼い主。離れても、同じ月を見ている。ゴロゴロで返すの最高か、最高か。取られてるし。こっちもゴロゴロしだした。お前もゴロゴロするんかい。福沢がゴロゴロ。かわいすぎクライシス案件かな。これもうかわいすぎクライシスだろ。やばい笑い。なんだそのスタイルは。頭おかしい人ではろた。絶対そのままねゲロするだろ。あらあらまあまあ。寂しいねゆきち。今日はベッドを独り占めだ。今度二人で旅行行ってねえ。いつも面白いだろこの人は。ラムネ食わないから。二日酔いもだいぶ予防できるんだな。常務の相手してあげた英雄でもあるんだよな。お城さん笑い。やっと家着いた。ボロボロで帰ってきた。エトエトすぎる。あ、温泉がなかった。飛びつくに一票。猫あげ僕が帰ってくるのを足音でわかります。入る瞬間に元気った。そして、いつもの日常へ。家が一番よ。お家が一番。いい話だった。仲良しかよ。幸せそう。イチャイチャしやがって。これ最終回だろ。もう最終回でいいやろ。これはいい最終回だったな。今回めっちゃいかったな。いいユキチもええ回だった。デキ猫、いいアニメだ。ユキチかわいい欲しい。お互い大切に思ってるのすこ。ちょっと二人の絆を感じたな。ユキチが猫だった、かわいかった。電話の声聞いて喉鳴らしちゃうユキチかわいかったね。デキ猫、最初は合わねえとか思ってたが適合してからずっと面白いわ。ユキチとサクさん、お互い好き合いすぎてて羨ましいな。共依存って言ったら言い過ぎかな？帰りたい家にできる猫さんなんて出会いたすぎる。サクさんのセーターをほっかむりするユキチかわいい。原作、この回で連載終了説流れました。続くよ続くのよ。え、今週にはやらないの？おつまみセットを取り合ってる。ダイエット会である。お前チャリも乗れるのかよ。自転車乗れるんかい。ユキチさんとうとう自転車乗ってて草。今回はここまでです。良ければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。では次回もお楽しみに。